いよいよスニーカーをハイドロディップ。まずは塗料をつけたくない部分をマスキング。使用するのはマスキングテープと手芸用カッター。コツはあえて大きめに貼ること。余分な部分はカッターで切り取り、凹凸部分も丁寧にかたどらないと塗料がはみ出てしまうぞ。ソール部分もしっかりとマスキング。最後に水が中に入らないように履き口を塞ぐ。これでマスキングは完了。